釣りのことを考えていると寝れません、どうしたらいいですか。ああ、もう病気ですから仕方がないですね。寝れるようになるまで釣り行ってみてください。疲れ果てるとそのうち寝れます。疲れ果てるまで釣りをするんです。おとついがそれからね、ボコボコに釣れ当たりが出すぎて、うんうんね、もう興奮したまま朝方帰ると寝れないと寝れない。ホテルで悶絶してた。もうお布団に入って もう頭の中で釣りしまってたから、ね、まあ53歳になってもそれやから、多分若い人たちは無理やん。無理ですよ ね寝ろっていう方が無理、はい、寝ずにし釣りしましょう。もう新幹線で会心のバイトが出て、うん、ね、居眠りしててドンとくって、あるね、でも先駆して横の人がびっくりして、すいません、なんか魚が食ってとか言ったじゃないですか。俺もなんか磯釣り行くやん、うん、で都線で帰りが時間が長いところもあるんで、はい、首都高速が30分40分かかる、うんうん、その帰りの都線の中で寝てるやんか、うんうん、釣りしてるんやな、夢の中で、うん、で合わすね。恥ずかしい。小学校の時のこれじゃないですか。あ、そう、そうそうそう。やったな。おっ、おととい荒川加工いらっしゃいましたか。